セリカちゃんのこと、誰よりも幸せにできる。私には、私の結婚を守る義務があるから。今から一緒に死んでくれる旦那からや。<laughs> <laughs> どうしよう、家でからや。 <何>大丈夫ちょっと待ってて <laughs> <laughs> もしもしごめんねお店の中電波悪くて今ねバイトの子が彼氏に振られたっていうから一緒に飲みに来ててうん、うん、ご飯待っててねすぐ帰る セリカちゃんはさ今幸せなのこの間俺さ「愛してる」って言ったじゃんセリカちゃん俺と結婚し直そうよ 嬉しいけどそれは私一人で決められることではないから結婚は恋愛とは別物じゃない俺さセリカちゃんのこと誰よりも幸せにできるし私には 私の結婚を守る義務があるからでも本当に好きなのは佐藤君だから。 リカちゃん帰んないでよ俺とずっと一緒にいようよそれは無理なのな、うんで私は生まれた片田舎の街がぴったり似合う地味人間でそれが人の旦那の力で東京に出てこれて大物の恋までできてこれ以上望んだら私本当に地獄に落ちそうで怖い 本当に愛して本当に一番欲しいものを手に入れたら。私みたいな小さい人間にはそんな幸せ耐えられないのそんなことないあるの生きてる以上。これ以上望む権になってない。なんでなんでそんなこと言うのか 俺と一緒に幸せになろうよ。夜の仕事もやめてさ。俺の給料で生活して。二人で一緒に。毎日笑ってご飯食べてさ。一年に一回は旅行に行って。何それ俺はね。 殴られても刺されてもセリカちゃんのこと運命の人だって言い切る覚悟ができてる地獄に落ちたっていい地獄ってじゃあ今から一緒に死んでくれる